こんにちは。見てみチャンネルへようこそ。毎日暑いね。ここは熊本県上益城郡にある五老ヶ滝だよ。この滝は通潤橋のすぐ近くにあるよ。僕は吊り橋から見たんだ。なんでひょっこりかって、周りからこの滝が全然見えなかったからだよ。空からの映像を見てごらん。滝の周りが木で囲まれてるだろ。滝壺にも降りられるようになっているよ。暑すぎて僕は無理だったとにかく美しい滝だったよ。夏は緑が生い茂って綺麗だよね。楽しんでもらえた？気に入ってもらえたらまた見てみ。バイバーイ。